資本主義です。金、金、金です。松井塾です。さあ、本日もやっていきましょう。今日やっていくテーマはこちらということで、資本主義ということになります。で、資本主義っていうのは、まあ、ここの文章とかで、社会の文章とかで書くと、ちょっと面倒くさくなるんで、もうすごいわかりやすく説明します。はい。資本主義っていうのは、金、土地、工場を大量に集めるゲームだと思ってください。金、土地、工場。この3つを要するに集めるゲームだと思ってください。桃太郎電鉄なんてのはまさにそうですね。金持って物件買って収益やって、また金入ってきたらまた物件買ってみたいな。挙句の果てには駅まで買っちゃうみたいな状態になりますよね。で、あの状態がまさに資本主義だという形になるんです。いいですか？だから、資本主義って何かっていうと、もうひたすら金を集めまくるということが大事になってます。いいですか？金を要するに集めました。さらに金を集めます。で、その金を使ってさらに工場土地を使ってさらに金を集めるっていうのが資本主義の原理という形になってます。だから、持っている人は金を持っていたり土地を持っていたり工場を持っている人っていうのはいくらでも金入ってくるけど、持ってない人はどうすんだって話になります。わかります？差がどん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 開いていくという形になります。よろしいでしょうか？だから、資本主義っていうのは、とにかく金を持っているお金持ちの人たちが、さらに金を集め続けようとするという社会のことを、資本主義だと思っておいてください。まあ、簡単にわかりやすく言うとですね、そんな簡単な話じゃないですよ。もしこれ本当に知らなければ、大学で経済学学んでほしいんですけど、資本主義っていうのは、まずイメージとしては、金、土地、工場、これをひたすら金を集め続けるというふうな形になります。という形になりますね。で、ここで皆さんも考えてほしいんですが、桃太郎電鉄とか、なんでもいいんですが、ああいうゲームをやったときに、もしキングボンビーとか、キングボンビーが出ませんと。特製ユニカードが出ませんと。青マスとか赤マスとか黄色マスっていう風なのがありませんっていう風な形になって、どうなるかっていうと、もしそうなるとどうなるかっていうと、延々と要するに差ってつき続けるんです。わかります？例えば、お金持ってれば新幹線カード大量に買いまくれて、新幹線カードバンバン使って、新幹線駅でバーって要するに目的地に着いちゃうわけですか。で、物件バンバン買いまくる。で、物件買った要するに力でさらに物件買いまくるっていう風な形になるわけでしょ。で、借金してるやつはずっと借金がずっと膨らみ続けるわけです。特製霊カードとかがない限りは。特製霊カードとかがあれば別なんですけど、特製霊カードとかがない場合っていうのは、貧乏な人はさらに貧乏になっていくっていうことになります。で、お金持ってる人はどんどん金持ちになって、貧乏な人はどんどん貧乏になっていくっていう形になるわけですね。で、ここで問題が発生するよねっていうところがこの資本主義の弱点になります。じゃあそれがどういうふうな形になったかということを、次回以降見ていきましょう。本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。